総理よろしくお願いします。はい、お願いします。日本テレビの小田です。はい。はい、まず昨日の事件については、容疑者が逮捕され、そして警察において捜査中です。また私の方から大変なご心配をおかけし、そしてご迷惑をおかけした地元の皆様方の中で、漁業組合の方々ですとか、あるいは容疑者確保にご協力いただいた方に対し、直接、お礼の電話を入れさせていただきました。国内、また国外からもさまざまなご心配やお見舞いの声をいただいたことを感謝申し上げております。そして、民主主義の根幹をなす選挙において、こうした暴力的な行為が行われた、このことは絶対許すことはできないと考えています。Saya Friska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.